3人でざっと180キロ。楽勝だよ。信じましょう。よし。男に大事なことやるじゃいないわよ。ちょっとこの時に何を言い合ってるんです。早くも順番に飛び込め。何やってんだよ。から飛び込めって言うの？そうだよ。ほらあんたってやっぱり最低よ。怪我の巧妙だな。この川登っていけばジャングルからはるかに近い。楽勝だ。サラリーマンにしてはなかなか筋がいいじゃないか。ああ、社員研修でサバイバル体験を受けてますから。宮遣いもそれなりに苦労があるもんだ。